たっから。今日は廃村で廃墟です。廃村でキャンプします。静かな自然が最高です。吉野の廃村。下にはね、民家があります。What we're doing is bad. There's so many emotions, sharing stories that we never had. Yeah, none is real. I think we're searching for reasons not to be like them. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us, still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are.危ない。日がこっちに来てるからさ。
がいいね。おしゃれ。あんまもやったら今度フィルムなくなる。これだけしかないの？そうだね。それの必要ってもう一回か。ここら辺の拾って回せるから。あんまり煙出したら超来るで。そうなの？あんまりつけたやつないし。これがあったらあったかいね。あったかい。何度になるもんね。潰れるやんな。潰れへん？潰れはせんよ。蓋しようか。あとは何年か大丈夫。ちょうど半熟になったら美味しいからな。
え、そうなん？こんなもんかな、ベーコン。よし。ちょっと一回切るわ。いや、出てきてしまいそうか。一回切って乗せるよ。で、こっちが火ついてるから。こっち火ついてるやろ。わかるよ、見て。わからん。消えてる？ちょっと見て。消えてるわ。あかんやん。ちょっと待って。ポンっていけへん？乗せる。焚き火の番も一緒なんだけど。こんな感じで撮っています。観察用もできるサービスですゴーっていう音がするようになったら言って消えてるってこと。ついてるんだね。ゴーっていう音がすごいしてるから。それがならなかったら。キャンプ場ですごいこういう自然豊かなところですごいいいね。やっぱ近い違うの？自由。そうそう。気にするとしたら乾いた木燃やさんと煙が出るから。それだけ注意。下が人住んでるからね。いつもそっち側だけやから。それ後から上だけ。コーヒーの用意しないと。コーヒーの用意しないと。コーヒーはちゃんと用意するとかも。また用意するからね、これやりたい。小さいけどね。よいしょ。そうそうそう。で木とかあれ切ったりなんかいろいろするやつやで。これってことやな。
ちょっと待ってよ。途中経過見せてくれる？あ、いい感じやん。いい感じやな。こっちの火力が強いかな。山の中でいいよ。もうちょっとよいしょ。切っとかんとな、家帰って。もうちょいできるよ。よし。オッケーやな、こっちは。よし。じゃあオッケー。こっちはできた。あ、もういいじゃん、この生地の上に。家にあるから。あ、いい、何個もあるからいい。なんで。いい、何個もある。だから嫌だ。買わない。これな。あれにせえ、あれに作らへん。瓶に入れて。あ、もう作れへん。3倍半やから3倍、3倍ぐらいで3倍の方がいいぞ。これこれ。止めるで。いいよ。はい、入れて。入れようか。よし。いいよ。これ見えるからすごい便利やな。次こっちやな。やっぱりほんま綺麗なやつ作ろう思ったらこういうやつを取った方がいい。夏ちっちゃいやつ使えんからな。熱暴走するから。これ全く熱暴走せんから
GH4 は強いな。新しいに出てるから、あっちは手ぶれもせんから使えるけど、電池が持たへん。こっちは電池めちゃくちゃ持つからな。その分 GH4 は素晴らしいわ。ここまで来てんねんな。足がちょっと冷たいね。でも歩くとき暑いから。そうやろ。目が痛い。目が痛いよ。めっちゃ切れるやろ。目が痛い。下まで切らんように。チーズ垂れてるで。たろうか。あそこで下切る。あ、いい。遠い。嫌や。そんな切り方したら。ちょっと貸して。まな板つかんと下傷つきそうやけどね。わ、めっちゃチーズ出てくんねんけど。どんな感じな感じ。いや、なんかこんな。わ、すごいチーズ。これじゃあ、はい。はい、これしまって。ああ。こっちでそのまま使えるの。使える。拭いといたらな。見えてないけど、チーズだらけになってしまってるけど。ちょっと嫌なん。全然なんか。チーズだらけ。それまたそっから
でこの寒さがすごい空気余計にきれいにしてるような。多分今1度か2度やね。何度かな見てみよう。あ、それでもただいまの気温は10度や。10度あんの？15度あるね。そう、車の中ちゃうの？いや、ここやろ。こうちょっと置いとってみるか。車の中も多分一緒やね。別にそんな気温変わらへん。ちょっと下がって10度ぐらいや。こういうの置いとったよね。便利。湿度は下でわかるしね。湿度は50%。湿気ありそうやもん。誰も住んでなさそうやね。誰も住んでない。住んでません。住んでない。もう何を勘違いってぶち切れてんの。死んでるからと思って。びっくりした。廃墟してるからさ。びっくりや。廃お寺やね。廃墟や？お墓もあったやろ。鳥の鳴き声もあってすごいな。